北の方で次回りまして、ただ折り返し 2名様でよろしいでしょうか、はい、ありがとうございます。2番のお席でございます。こんにちは、お待ちしておりました。2番のお席でございます。こちらのお席でございます。2番のお席ですね。前から2個目の大きなお席となっております。はい、こんにちは。本日は52席の私服にご乗車いただきましてありがとうございます。車内のご案内をさせていただきます。ただいまご乗車なさっているこちらが2号車でございます。後ろ寄りの1号車にお手洗いがございます。また前寄りの3号車は厨房車両となっております。調理の様子ご覧いただけますので、よろしければぜひご覧ください。また別室でもご案内になっております。こちらプリンスホテルのソムリエがお料理に合わせて選びましたお酒もございます。よろしければお楽しみください。って言ったね。うん、なんか
可愛いよ。チーズテイスト全部入る。どうぞ。お堪能ください。うん。白団子で練り込んだ白団子に秩父産のほうれん草と白菜を使用したスープを仕上げております。ぜひお召し上がりください。私だなと思ったよ。これ面白いね。たださ、一番最初に言ったのがさ、サンキューフォーユーシング相鉄ラインって言ったのにちょっとびっくりしたよね。すごくいい。いや本人小田急遠征なのになんで相鉄なのに。失礼いたしました。失礼いたします。ご注意ください。FDA え、どっち行くの？戻るの？戻るの？本当だね、戻ってるね、いいね。びっくりしたよ、戻ってるよ。戻ってるよ。なんで戻った？最高の列車が来てしまったので、運転手さんが減速をしてくださって、もう少々お待ちください。調整しよう。メニューのご説明させていただきます。こちら、牛豚を使用したスペアリブの煮込みでございます。使用しておりますソースには練馬区のブルーベリー、秩父産のこちらラズベリーを使用しております。こちらおこけの方をソースにつけていただいても浸していただいても美味しくいただけますので、お好きにお召し上がりください。うん、はい。私は今ね、あのミニのハーボール、ハーボールはない。2020と2022というものが2種類ございます。もうデザート作ってる。めっちゃここでね。うん、でしょ。でもそうなんだよね。うん。まあ可愛い。私たちに来ないの？ん？私たちには来ないの？料理の説明をさせていただきます。こちら下の方をご覧いただきますと、こちら金木犀のジュレが入っております。その上に秩父で採れましたイチゴを使用したソースをかけ、上にクリームチーズとココナッツを使用したアイスクリームを載せております。どうぞ合わせてお楽しみください。失礼いたします。次の停車駅まであと 3,40 分ほどでございますが、ただいまのお時間でドリンクとグッズのラストオーダーのお時間とさせていただきます。ご飯の金木犀っぽい。うん、本当だ。この後のお時間もごゆっくりお過ごしください。食べて。意外と金木犀ってさ、すごい匂い強いじゃん。いいね。お酒で潰れちゃってんのかな。かもね。美味しかった。うん。あと大人だね。大人になったね。大人だよね。大人になっちゃったね。ああいうちょっと。でもね、ミカちゃんとヒロメ市場行くの怖い。嘘でしょ。本当怖い。嘘でしょ。もう取ってた、取ってたよね。過去なんですね。うん。宮山さんに注文とって。うん。ちょうどあったから。それでは皆様、続いては進行方向右側をご覧ください。こちらホームに来ますと、担当所属員が皆様に手や肩を振ってお見送りいたします。こちらで本日お手振り最後となりますので、皆さんも大きくお手を振り返してください。お手振りさせていただきます。
嫌い。何なの？そう、サラサラさせていただきます。すごい反応だ。反応ってわかる？でも本当にそうかもしれない。食べに行くとみんなが出てしまっているよね。ちょっと待って帰ってきたりとかするとさ、だんだんね、あれね、なんか上の方に雪積もってるよね、あれ。観光ガイドの会っていうのがありまして、秩父はひらがなの秩父です。これは何だろう。これ楽武将って言うんです。え？楽武将。楽武将？楽武将。はい。あの伊豆大島とか、三宅島、八丈島。この系統は全部同じでしょ。ですからこれはこれなかなか美味しいですよ。美味しそう。こんねりと柚子と、ああ美味しそう。オグラが、オグラ。ああいいな、柚子食べたい。いや、こんねりが一番ですよ。こんねりが一番。あ、そうなんだ。それはお祭り、秩父お祭りなんですよ。で、ところがその女神さんは実は武甲山の、煙。うん。あ、こっち側じゃダメ。
はい、まだありますね。まだ。テレビで流れてます。何これ？芋だよ、芋。芋そこのところに。これはなんだ、美味しそう。これ通りますけども、200メートルは通れなかった。だから、しょうがないから、お祭りになると。これが高いホテル。これもそうだし、向こうもそう、向こうもそう、長瀞より風情がありそう。長瀞結構新しいお店ばっかりになっちゃって、ほら、あれあれ、あの建物めっちゃすごいよ。タバコ屋さん、タバコ屋さん、あれは100万年前のモダンな建物だったので、この建物は使ってる。ここもそうだし、向こうもそうだし、こんな感じの建物100年取っておくと、これはすごいな。無形文化財。建物が。うわー、すごい。お肉屋さん。あ、有形文化財だ、やっぱり。そうです。なに、なんかすごい。ちょっとそっちも見てよ。それもそうです。うわー、この男の手が無限な。あ、そうなんだ。秩父の大火って何年ですか？明治11年。あ、はい、じゃあその後こういう建物を建てて、 その、はい、 そのまま現存してる。そうですね。うわ、大正から昭和の初め頃の建物ですよ。へー、なんか。ここに昭和館っていう、あの、同じような建物があったんですよ。あの、映画館。映画館があったんだ。いや、ここの中に映画館だけだって、かなり。うん、あったんですよ。今はもう取り壊しちゃって。映画館はね、なんだっけ、去年あれができちゃった、なんとかシネマ。ああ、そういうのができちゃったんだ。うん、あ、そういうのつまらない。映画館の建物で残ってるのは、この先ちっちゃい、武甲酒造ってお酒屋さんがあるんですけど、ここのところの手前に、一軒残ってます。昔の建物が残ってる。これがあのレストランなんです。あ、そうなんだ。わ、すごいジビエ。そうですね、めっちゃジビエ。間の通路、うん、ほら、繋がってるでしょ。ああ、本当だ。
うわ。私あの伊達政宗見に行ったらさ、伊達政宗が絵だったよ。本当びっくりしちゃった私。え、なんで絵なの？でそれ時すごいがっかりするよね。めっちゃなんか嘘でしょっていう。三大がっかりぐらいだ。ねえ。嘘でしょ。そう。その絵は絵でまたちょっといいけどね、斬新だけど。いや、えっていう。オチには持ってこいだよ、うん。ちょっと 3D じゃなかった、2D だったよ。びっくりしちゃった私。さっき様の奥様、玉でぶつかると火花が飛びます。ですから火花が飛ぶってことは QCC に使ったんですね。この人なんて。だから石英とか国用製のメーカーは QCC さんですが、この石英とかあんまり火は出ないんですけど、使うんですね。カゴには花を放せなくて。あれがキリンです、キリン。ああ左側の左側の、うん、若者は心を離さってことね、気を使っていますけど、はい、彫刻はいいことはあります。私もすぐ忘れちゃうんで写真また撮りに行くんです、うん、左陣五郎だよ、ね、綺麗なんですこれ、うんうん、あ、うんね、私これ、うん、ありがとう。で浸してくるか。それで浸すんだ。何も書いてない。大吉じゃん、よかったね、大吉だ、大吉だ、ほらやってよかったじゃん、よかった、私も吉、なんて書いたのよ、ごめんね、後で、あの急ぐは危険、すぐは危険、急ぐは危険、意外なところには後で叶う、儲け時だが慎重に準備をくせよ。